皆さんこんにちは、高校野球 .com の栗崎です。現在東京六大学でリーグ最多タイの46度の優勝実績がある法政大学、昨年は春季リーグ戦で優勝を果たし、また鈴木翔太投手が千葉ロッテマリーンズのドラフト1位に、高田浩一投手が東北楽天ゴールデンイーグルスのドラフト2位指名を受けました。その他、硬式野球、軟式野球を継続する選手はこのようになっており、例年法政大学は毎年15人ほどの推薦合格者がいますが、この世代の選手のほとんどが継続となりました。プロ野球や社会人野球でも活躍を見せる選手は非常に多く、法政大学の選手は毎年多くの野球関係者から注目を集めています。今回はそんな法政大学の今年の新入生の選手にフォーカスを当てていきます。今年法政大に入学予定の選手たちも非常にレベルの高い選手ばかりです。この動画ではその中から6名の選手をピックアップして紹介していきたいと思います。山城幸太郎選手はオリックスドラフト1位の山下俊平太投手の2枚看板として注目され、最速149キロをマークする速球派右腕です。今回は内野手として合格が発表されましたが、投手としてプレーする可能性も非常に高いです。西村智也選手は新チーム結成から無敗で高校野球を終えた中京大中京幻の最強世代の1番センターとして活躍、長打力もあり、さらに守れて走れるという理想的なリードオフマンです。打撃も守備も非常に技術が高く、期待の逸材です。中津大和選手も注目です。2年夏には高打率を残して石川県大会の決勝進出に貢献、甲子園出場こそありませんでしたが、バットコントロールの高さに加えて50メートル走6秒を切る俊足に抜群の遊撃守備と、高校トップレベルの遊撃手として評価されました。田所壮大選手は高校通算30本塁打を超える長打力と抜群の強肩を武器に、三重県ナンバーワンキャッチャーとも呼ばれていました。昨年の夏は三重県独自大会優勝に大きく貢献し、法政大でも正捕手の座を狙います。吉鶴翔英投手も要注目の選手です。ロッテなどに在籍した吉鶴健二さんの息子で、左腕から140キロ前半のキレのある速球に、曲がり幅の大きなスライダーを武器とする大型左腕です。そして最後に紹介するのが篠木健太郎投手です。今年大学に進学する投手の中ではトップクラスの実力を持った一人ではないでしょうか。千葉県独自大会では30イニングを投げ、自責点2、防御率 0.64、 34奪三振と圧巻の投球で戦国千葉の頂点に立ちました。特に千葉明徳戦の1試合平均球速は 143.15 キロを記録し、超高校級腕といっても過言ではありません。その他にも東邦学園のエース足立壮太選手や日大藤沢の大型外野手姫木陸人選手など、ポテンシャルの高い選手が合格となっています。この春公式戦デビューを果たす選手が現れるのか注目です。